こんにちは。今日は、自然数の、2乗の逆数の和ですね。1の2乗分の1、2の2乗分の1、3の2乗分の1とどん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 ずっと足していったときに、それの合計がいくつになるのかということについて、お話したいと思います。これは、問題が出題されたのが1600年ぐらいの話で、91年経って、天才オイラーが、解決した問題です。でこれまず結論がすごく驚くべき数字で6分の π の2乗と、全然円なんかとは関係ない、明らかに関係ないのに突然 π が出てくると。じゃあなぜこうなるのかということについて、お話したいと思います。これからするのは、オイラーが、これの答えを見つけるために用いた手法なんですが、厳密な意味では、証明になってないかもしれませんが、まあ、一応様子だけはつかめるかなと思うので聞いてみてくださいと。オイラーがこれを出すのに使ったのが、sinx の関数を考えました。よくもまあこんなこと考えたもんだと思いますが、sinx。で、これを、x の多項式で表すという、これは、これ以前から、使われていた手法なんですが、1分の 1x マイナス3の階乗分の x 3乗プラス5の階乗分の 1x の5乗マイナス7の階乗分の 1x 7乗というふうに表すことができるんですが、なぜこう表すことができるのかということについて、説明したいと思います。まず、サインの関数ってのはサインカーブなんでこうなってるんですけども、関数ってのは2点が決まれば直線 y イコール ax プラス b というのが決まります。で、3点、同一直線上にない3点が決まれば、それを通る y イコール ax 次乗プラス bx プラス c という二次関数が決まります。3点分かっていれば、この式に3点それぞれ代入して abc に関する式が3つできるんで abc が1つに決まるので、まあこういった3点決まれば二次関数ができる。同様に、同一直線上にも同一放物線上にもない4点が決まれば3次関数が決まっていくというふうに、n 点決まれば n-1 次関数で表せると。じゃあこのサインのこういった点どんどんどん選んであげていけば、例えば101点選べば100次関数で、選んだ部分だけは重なった関数ができると。で、100とか1000とかそんなちっちゃな数でやめずに、無限に選んでってあげれば、サインだって、x の、公式で表せるんじゃないかな、というふうに考えたときに、じゃあ、それぞれ係数がどうなるのかというのを考えてみたいと思います。で、sinx が、x の公式で表せたとしたときに、普通は次数高い順に書きますが、次数低い順に定数から a0 足す a1x の1乗 a2x の2乗 a3x の3乗 a4x の4乗 a5x の5乗で、これ、n を無限にしていってあげると。じゃあそれぞれ係数どうなるのかなって考えた時に、 x に0を代入しますと。そうすると、これ全部0になっちゃって、a0 は0だと。じゃあ、これでまず a0 が0と分かったと。a0 は0と。で、sin を一回、両辺微分しますと。sin を微分すると、cosx。微分すると、これはなくなって、a1 が定数になって、2a2x と。で、足す3が前に出てきて、x の2乗と。で、4が前に出てきて、x の3乗 5x の4乗とこうなります。で、同様に x に0代入すると、これが全部0になっちゃって、 cos0 は1なんで a1 が
1と分かりますと。で、もう一回微分しますと。コサイン微分するとマイナス 3x ですと。で、今度はこの 2がの出てきて、次が 3×2×3×3x と。で、次が 4×3×4x の2乗と。で、これが 5×4×5x の3乗と。で、同じく x0 代入すると sin0 は0なんで a2 が0と分かりました。で、もう一回微分します。そうするとマイナス 3x 微分するとマイナス cos x と。そうすると今度これが定数になって 3,2,a3 足す 4,3,2,a4x の1乗。で、同じく x に0を代入するとマイナス1ですね。マイナス1がこれだと。ということは a3 は 3×2 分の1マイナスということで3の階乗分の1マイナスというふうに書くことができます。で、もう一回微分するとマイナスコス x 微分すると 3x に元に戻っちゃいました。そうするとこの4回を繰り返していくんで係数も同様に0プラス0マイナスの繰り返しで、この数はどんどんお分かりのように1の階乗、3の階乗、5の階乗がまあ出てくるというのでこのように表すことができると。じゃあそこで、sinx というのは、サインカーブっていうのは、このようになっていて、x 軸と交わるのは 0π、2π、3π。で、マイナス π と、マイナス 2π というふうに、0とプラスマイナス nπ、自然数 π ですね。あ、整数 π。整数 π と0で交わっているってことは、この式は、このように、因数分解されるはずであると。プラスマイナス π、プラスマイナス 2π を解に持つ、あと0を解に持つんで、このように因数分解されるはずである。が、この式とこの式見比べると、x の1次の係数が、これ、x の1次の係数こっちだと、x の1乗はこれをどんどんかけていくんで、1じゃないと。じゃあ、解は、相変わらず、プラスマイナス nπ で、を解に持つけども、x の1次の係数が1になるように、これをちょっと工夫してあげると、1-π 分の x。これでちゃんと x に π 代入したときに0になると。1足す π 分の x と。これもやはり x にマイナス π 入れてちゃんと0になると。で、以下同様に、こうしてあげれば、x がプラスマイナス nπ の時にちゃんと0になって、で、しかも、x の1次の係数が、これね、1次の係数が1になってると。いうことで、この式は、これと等しいんじゃないかと。x が、0とプラスマイナス nπ の時に、0になるような関数はこれで。で、この関数と等しいんじゃないかと。いうふうに考えたときに、じゃあ、これ隣同士かけますと。そうすると、1、マイナス、π の2乗分の x2 乗。1、マイナス、2の2乗、π の2乗分の x2 乗。で、次は、1、マイナス、3の2乗、π の2乗分の x2 乗。というふうに、以下、つながっていきます。じゃあそこで、今度 x の、3次の係数ですね。3次の係数。3乗の。
係数を見てみると、x の3乗はこうかけて、あとは残り1ばっかりですね。1だけをかけてあげる。で、次も同じで、1と、あと、これですね。と、あとは1だけというふうに、全部1で1回だけ、これをかけるのが、x の3乗の係数になるんで、x の3乗の係数は、マイナス π2 乗、マイナスを入れて π2 乗分の1と、2の2乗 π の2乗分の1と、で、3の2乗 π の2乗分の1とっていうふうに出てくる、ね。で、π の、で、x の3乗ですか。で、π の2乗は全部共通してるんで、また前に出せると、マイナス、π の2乗分の1、括弧、1の2乗分の1足す、2の2乗分の1足す、3の2乗分の1というふうにして求めたい式がここに登場しましたと。じゃあそれで、係数、3次の係数は、これ、マイナス3の階乗分の1というのはマイナス6分の1は、これと等しくなってなきゃいけないということで、マイナス π の2乗分のこの求めたいもの。なんで、この求めたい、自然数の2乗の逆数の和っていうのは、これっていうのは、両辺、π2 乗かけてあげると、6分の π の2乗になります。ということで、この、自然数の平方の逆数の和が、6分の π2 乗になるということを、これ、オイラーはこのようにして、発見したんですが、これ、厳密には証明にはなってない部分もあるんで、後々きちんと別の方法で証明されて、これが間違いじゃないということだけは確かだそうですと。じゃあ以上です。ありがとうございました。